ほいじゃあ、今日も元気に始めるで。今週もお疲れさん、体に気ぃつけんさいね。おばあちゃん、なんで北への旅で心が静かになるの？北の鉄路にはね、人が生きてきた記憶が静かに積もっとるけえよ。映画のポッポ屋みたいな感じ。そうそう、働くとは何か、生きるとは何か、あの背中が教えてくれるんよ。どこの国の鉄道も、人の願いと涙がレールになっとる。北へ行く旅は、心の奥に眠っとる、進む力、おそっと灯すんよ。旅は、ええもんじゃね。ほいじゃあ、今日はここまで、続きを旅していこうや。出発進行、無理せんと来週もぼちぼち行こうかね。